窓だ。あそこから逃げられるわ。ぶち抜いてやる。待てバカ。あいつは無視ね、アジュナ。窓を割るんだ。やっちまえ。行くわよ。だから待てと言ったんだ。わあ、雲が下にあります。ここはどこなんですか？そこの あなたも捕まってる人。じき出てみせるがな。このゼーベイ様を長く捕らえておくことはできん。通気口を登ったらどう？私はそうしたわ。もちろん試したさ。通気口までたどり着けなかったんだ。ラバナバメ、手に届かない自由を見せびらかしやがって。ああ、あれってそういう意味があったのね。俺の心をへし折るつもりなんだろうが、ゼベイ様がこれで屈すると思ってるならそれは大間違いだ。チャンスがある時に俺を殺しておくべきだったな。そう、その調子よ。そういうわけで俺をここから出してくれないか。こいつは相応の理由があって牢獄にいるんだぞ、アジュナ。それにちょっと怖いです。私はもっと怖いのを見たよ。
ああ、そいつらの言うことは聞くな。なあ、君たちの話を少し聞かせてもらった。ラバラバを倒そうとしてるんだろう。そうよ、ボコボコにしてやるの。俺の助けなしには無理だな。やつは実に手強い。だが俺を出してくれたら、やつの砦に軍隊を放ったようなもんだ。ラバラバなんてちょろいぜ。それは頼もしいわね。たわごと、そいつは犯罪者だ。そこから出してあげるわ、ゼベイ。ただしがっかりさせないでよね。出してくれるか、本当に。まあそのもちろんだ、すぐにわかるさ。じゃあ後で。では今はここで君たちの留守を預かるな。お願いね。Thank you.
たちがいた牢獄の扉よりは脆そうね。いや、そう簡単には壊せたな。一丁上がり。立ち回りを見せてやろう。あの柱の裏だ。あ、見つけたのね。だが、なぜ武器庫ではなくここに。強力な武器だぞ。相当急いでいたんだろう。俺の部下どもらしくないな。何かがおかしい。何はともあれ、俺の弓は君のものだ、アジナ。
アーティーに近づくことはできない。遠くから倒す必要がある。なら俺の弓が使えるはずだ。やってみろ。あれは視界に入ったもの全てを攻撃する。もちろん矢もだ。せいぜい気をつけるんだな。難しく考えるな。扱いは簡単だ。 2,3 年も訓練すればお前でも使えるようになるだろう。言った通りだろう。感激しました。弓を使ったのが初めてだなんて。大したことないって。
私のマスターキーで。あれ？びくともしない。オーノー、これはエレベーターだ。それじゃ開かない。その上強力なシールドで守られている。エレ…何？シールド？何それ？エレベーターを見たことがないのか？あるに決まってるでしょ。こんな感じじゃなかっただけよ。とにかくどうやったらこのシールドを破れるの、ダール？一言で言えば無理だ。一度オンになったら何も通さない。敵を寄せつけないようラバナバー閣下自身がお作りになった。でもさ、シールドをオンにできるならオフにもできるんじゃない？電力室の制御装置を全て破壊すればな。だがそんなことをした。それそれ、そうしよう。いいじゃん。人の話は最後まで聞け。そんなことをしたら砦そのものが動力を失って俺たち全員が死ぬんだぞ。思い出せ、俺たちは遥か上空を飛んでいるんだ。それはまたその時に考えるわ。そうそう、その時に考えよう。電力室に行くわよ。さあ大野ちゃん、名誉挽回と行きましょう。Thank you.
てればな。一緒に戦ってくれる？みんな。
一発で行くわよ。一発だけ？黙ってとんがり頭、アジュナの好きにやらせな。うまくいかなかった。それにここにいるってもう気づかれちゃいました。さあ、私が相手よ。バナバーも道連れよ。つまりまだ進むってことですか。ごめんね、あいつを倒さない限り逃げるわけにはいかない。制御装置を壊したからエレベーターが使えるようになった。そうよね、ダーリン。使えるがやめておけ。どうするにせよ急いだ方がいい。